Video Diary, August the 15th, 2021 by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. ビデオ日誌2021年8月15日、林博です。ビデオダイアリー、今日第2作目ということになります。今最後の動画をですね、レンダリングしている最中です。で、これが終わりましたらね、今日の仕事はおしまいというわけですけども、このレンダリングにですね、これから約25分ぐらいかかるわけですよね。で、その25分で何をするかということなんですけども、いつもでしたらね、最後の第4回目の運動をですね、こうした時間にするわけですけども、先ほどね、第4回目の運動終わりまして、今日はね、今日のって言いますか、ノルマですよねの運動はすでに4回終わってますので、じゃあ何をしようかということでですね、20分ちょっとありますので、その間にね、もう一本と言いますか、今思っているところを皆さんに話しておこうと言いますかね、おきたいなっていうふうに思っていますので話します。この話は以前にもう一度したことがあるんですけども、私のことをね、大変いろいろと心配し、いろいろな面倒を見てくださっている方にですね、ある、S さんという方がいらっしゃるんですけどもね、S というイニシャルはその方のイニシャルです。で、いろいろとね、当初から私の話を聞いてくださり、そしていろいろと相談に乗ってくださった方なんですけどもね、しかし、なかなかね、私が経験していることを話してもですね、なかなか信じてもらえないって言いますかね、当然ですよね。とにかくとんでもない話ですからね、一連の事件っていうものも最初からほとんど最初からもう話しているんですけどもね、どこかね、噛み合わないと言いますか、どこかになんて言いますかね、隙間風が、なんて言いますか、吹くような感じでずっと、来たわけですけどもね、今も多分そうだろうと思うんですけどもね、そういうことですよ。それいろいろ話したいことあるんですけど、それはそれとして、その S さんという方がですね、ある日のことですけども、ずいぶん前ですけどもね、2、3年前だったと思うんですけども、エイリアンの話になりましてね、それで S さんに、実はね、こういう事件が私の身の回りで起きてるんですよ。それ誰かということになれば当然、私たちのね、人知ってますか、その人間のね、その知的能力を超えた人という意味でね、人間ではないイコール、エイリアンであるって話をしていたんですよ。そうしましたらね、S さんがね、私にこう言ったんですよ。ひろし君って言うんですよね。私より年上なもんですからね。ひろし君、僕もね、エイリアンに会ってみたいよって言うんですよね。あ、そうですか。そういう機会があったら、S さんに、ぜひ、紹介しますよなんて話で軽く話してた時のことなんですけども、その S さんがね、こう言ったんですよね。それでね、ひろし君、僕はね、エイリアンに会ったらね、つまり空中浮揚装置というものをね、一つ手に入れたいよって言うんですよね。そうですか。いわゆるタイヤのないね、自動車ということ、車輪のない自動車ということになるわけですけども、あ、そうですかって言って話しましたらね。で、その時のことなんですけども、どうだろう。その空中浮揚装置付きの自動車っていうのは手に入らんかねっていうふうにおっしゃったんですよね。しかし私こう答えたんですよ。それはね、もし S さん、私が手に入ったとしたら、あるいはその人間の誰かにね、手に入ったとしたら、その人はもう即座に殺されますよって言ったんですよ。そしたら S さんがどうして殺されるんですかと言ったもんですからね。そりゃもう中国、ロシア、アメリカね、もういろんな国のスパイがね、もうこの日本にはもううようよといるからね、もし例えば S さんがね、空中浮揚装置付きの自動車を手に入れたとしたらですね、それはもう絶対に敵国にも渡してはならない超極秘密、なんて言ったらいいかな、いわゆる極秘密っていうのかね、超秘密中の秘密、極秘中の極秘と言えばいいんですよね。ということであり、またそうしたテクノロジーをね、持った方がですね、つまりは軍事的にも、驚異的に優位に立てると。そんなことをね、他の国に許すぐらいならね、仮に犯罪を犯しても、一人二人の人間殺してもですね、手に入るものなら手に入れようとするでしょうと。だからもしね、S さんがね、そうした技術を
手に持ったとしたら、もう即座にもうその情報が流れた途端に S さんは殺されて、その情報は持ってかれますよって言いましたら、へえ、そんなもんかねっていうふうにおっしゃったんですけども、その辺にね、私の杞憂、イラのおせっかいのね、その憂いなのかもしれませんけども、逆に考えますと、いわゆるそのあたりにですね、いわゆる事実認識の甘さっていうものがですね、S さんにあったイコールですね、そうした事実認識の甘さっていうのは、人間に総じて今皆さん共通にあるんじゃないでしょうか。そういう話っていうのはその後もですね、いろんな方からそれに似たような話を聞いているわけです。もしね、宇宙人に会ったら何々してもらうとかね、エイリアンになったらこうしてもらうとかね、神に会ったらこうしてもらって、こうしたノウハウを教えてもらうとかね、技術を与えてもらうとかってことを、皆さん幾同音におっしゃるイコール、多くの方がですね、皆が皆じゃないんですけども、そのような願望イコール夢イコールロマンをですね、持っていらっしゃるような気がしますね。それは私もあります。多分あなたにもおありかと思いますね。例えば、簡単に言えばね、病気を治してもらおうとかね、病気を治す装置をね、例えばね、簡単な装置だったらね、欲しいなとかね、そういうようなことをいろいろ考えている人は多いと思います。つまり、そこにね、私たちが神と呼ぶその上の人に対するね、一つの、熱い思いっていうのがそのあたりにあるわけです。で、私ね、その S さんにこう言ったんですよ。でもね、その技術を、S さんあなたが手に入れたら、とにかくその極秘中の極秘にしなければならないと。それこそね、全財産はたいても、ガードマンを雇ってでもね、あなたの身辺を守らなければもうまずいですよって話をしたわけですよね。そうって話をしたときにね、私こう聞いたんですよ。S さんにね。で、S さんその技術持ってどうするんですかって聞きましたらね、そうだな、僕すぐね、トヨタの社長に売り込みに行ってくるよってこうおっしゃるんですよね。その方はもともとね、自動車畑の人なもんですからね。自動車産業畑の人なもんですから、もし僕ね、それ手に入れたら、トヨタの社長さんにね、直談判して、その技術をトヨタ自動車に買ってもらうよっていうのをおっしゃったんですよね。そんなうまくいくかなと思ったんですけども、要するに、私はその S さんがどうこうとかね、そうしたその人の心のね、その動きっていうものを責めているわけでもないし、批判しているわけでもないし、ともかくそういうもんだろうなというふうに納得しています。私もあなたもそうだろうと思うし、彼も彼女もみんなそうだと思いますよね。つまりそれが私たちが、憧れとして持っている、ロマンの神に対するロマンの一つということにもなるわけですけどもね。そこで一つ考えなくちゃいけないのはですね、そうした心っていうのはなぜ生まれてくるかということなんですよ。なぜそういう人はですね、そういう感じで、つまりですね、神の存在すらも自己利益の、いわゆる自己利益を満足させるため、あるいはそれを追求するために、つまりは利用するという考え方ですよね。つまり、神を利用するという考え方へとつながっていくわけですけども、つまり、エイリアンにしてもですね、自分のために神を利用するという立場に置き換わっていくわけですけども、そんなことはですね、エイリアン、神の立場からすればですね、そんなことはというよりも、そういう人間の心というのはですね、つまりは上の人、神と呼ぶそのエイリアンはですね、もう知り尽くしてますね。それはもう当然だろうと思います。常に人間を観察し、研究し、人間のね、生態というものをもうつぶさに、もうそれこそ70億の人間一人一人についてすらもつぶさに研究し尽くしている人たちですからね、そうした人間の心の動きというのはですね、手に取るように知っているイコール、つまりは人間には手を出さない、出せない、出してはいけないという、大きな掟ができているんじゃないのかなと思いますね。もっと言えば、簡単に言えばですね、人間にはテクノロジーを渡さないと。ある程度のね、どうでもいいようなテクノロジーについてはその話は知りませんけども、基本的なテクノロジー、あるいは基本的なね、エイリアンの存在って言いますかね、なんて言ったらいいんだろう、そのエイリアンのいわゆる実像っていうものは人間には与えてはいけないというような、大きなその掟のようなものがあるんじゃないのかなというふうに私は感じています。もっと言えばですね、逆にその人間の立場で考えてもいいわけですけども、私たち人間そのものがですね、つまりは人間そのものを、私たち人間自身がですよ、人間そのものを信じていない、懐疑的であるということなんですよね。皆さんどうなんでしょうか。
人間というこの生命体はですね、つまりはこれから素晴らしいテクノロジーを持って、その宇宙人として宇宙へ出かけていく時代がそこまで来ているんだけども、じゃあその前に、その人間というのはその資格があるだろうかということを、皆さん自問してみられたらどうなのかなというふうに思うわけですよね。で、私の結論はですね、どうもこの人間という生命体はですね、信用ができないと言いますかね、何を考えてるかわからないけども、どこか歪んでると言いますか、毒されているというかね、危ない生命体だなと。こんなその人間がですね、宇宙へ出かけていって、今と同じような国際情勢的なものをですね、宇宙で展開したら、それこそ今度はですね、地球どころ、地球ももうめちゃくちゃになってきてますからね、今度は宇宙もめちゃくちゃになってしまうという意味でね、大変危険な存在というふうに私は感じていますけれども、皆さんはどうなんでしょうか。例えばね、皆さん自身が上の方、神にね、相談をかけられたと。ね。私じゃありませんよ。あなたですよ。このビデオダイヤルを聞いてくださっているあなたがですね、上の人、神、エイリアン、誰でもいいですけども、個人的にね、こう相談があったとしたら、皆さんは何て答えるでしょうか。つまりね、あなた、どうだね。人間っていうのは信用できるかね。神の仲間として宇宙へ迎えてもよいかね。どうなんだろうなんてね、そんな相談を受けたとしたら、皆さんは何と答えるでしょう。それをちょっと考えてみていただきたいんですけども、私やっぱりそうに聞かれたら、多分ですね、こう答えると思いますね。それはちょっとまだ待った方がいいですよと。まだ人間っていうのはそこまでね、精神的に完成してないし、今のままの人間であったら、かえって宇宙へ、飛び出させるということは危険なことかもしれないから、私はそこまでは、ちょっと待った方がいいんじゃないですかっていうふうに答えるかもしれませんね。で、多分、上の方がですね、どうだろう、人間にいろんな技術を渡して仲間にしたいんだけどっていうのとおっしゃったら、私は多分、それはやめた方がいいって。人間にそういう技術を与えたらもうとんでもないことになりますから、やめた方がいいですよっていうふうに、どちらかというと、私が人間でありながらですね、つまりは人間自身を信じていないという意味において、否定的な、回答を出すんじゃないのかな、なんてね、考えてますけれども、皆さんはどうなんでしょうかね。つまり、もっとわかりやすく言えばですね、人間は宇宙へ飛び出していって宇宙人となる、その宇宙へ飛び出せば宇宙人ですからね、となる資格があるやなしやということなんですよ。つまり人間にはその資質、素質、性質、いろんな面を考えたときにですね、つまりその資格があるかどうかということなんですよね。宇宙人になるだけの、つまり資格があるかどうかということになりますと、私はやっぱり同じ人間、私と皆さんと同じ人間なんですけども、私はまだないと思いますね。まだ今の状況では、もう今度はね、その太陽系をね、あちこちの惑星を挟んでね、いわゆる惑星間戦争っていうのもやりかねませんしね、とにかく人間の最も愛すべき映画がね、スター・ウォーズでありね、インディペンデンス・デイでありってな感じで、エイリアンと戦う時にも武器だって感じで、戦争だってやってるような、人間ですからね、生命体ですから、とてもちょっと今の状況ではどうかなというふうに思うんですけど、どうなんでしょうか。ということから、もう一歩今日はですね、ここでは話を進めてですね、つまりはですね、私たちの心というのはですね、つまりそこまで、つまりある意味でね、毒されているんじゃないのかなというふうに感じるわけです。っていうふうに思われるかもしれませんけどね、昨今ね、それこそ全世界的にですね、大熱波があちこちで発生し、凄まじい山火事が起きていると。ロシアでも起きてるしね、ギリシャでも起きてるしっていう感じで、世界中でその火事がもう起きてるわけですよね。もう地球温暖化っていうのはもう誰の目にも疑いのない事実としてそこに浮かび上がってくるわけですよね。そして、今日本も、いわゆる大雨、一方、ね、干ばつで水がないところもあるし、その気候がですね、もうめちゃくちゃになってきてるんですよね。そして不測の事態を読んでですね、この先どうなるかというと、大変地球全体がですね、危険な状況になりつつあるということですね。今やもうアマゾンがね、いわゆるサバンナ化するとかね、ツンドラのしびれ地帯がね、
いわゆる砂漠化するとか、山火事で全て覆い尽くされると。そしてその4月から始まったシベリアのね、その山火事がですね、やがて今も続いているんだそうですけども、その何十万ヘクタールだったかな。とにかくとてつもなく広い面積が燃えているわけですけども、そこから発生する二酸化炭素がですね、もうその影響が出てきているという話もありますけども、生態系にね、深刻な影響を与えるかもしれないとかね、耳に飛び込んでくる地球温暖化のニュースっていうのはもう、それは恐ろしいものばかりですよね。で、それは人間が自ら招いた種っていうことになりますけども、要するに人間のね、貪欲のあくことのない貪欲さがですね、結局は人間のこういう環境を作り上げたということですよね。一つ話としては、この話もありますね。金の卵を産むね、鶏がいたんだそうですね。で、金の卵を産む鶏がいたんだと。しかし、その金の卵を産む、その鶏は最後は殺されるんですよね。それについて、ある賢人がですね、金の卵を産む鶏を殺したのは好奇心じゃありませんよと。ね、好奇心によってその金の卵を産む鶏を殺したんじゃありませんよと。人間の貪欲さが、金の卵を産む鶏を殺したんですよっていう話もありますよね。つまりこの地球の環境の破壊っていうものはね、何によって破壊されたかというとですね、つまりは人間が現在的に持つ貪欲さが原因であるということになるわけですよね。ではそれはもう言い尽くされて今も議論の最中にあり、皆さんもご存知の通りですけれどもね、私はもう一歩先ほど進んだ話をしてみたいなと思ったのはこれからなんですけども、それをね、先ほどちょっと考えたもんですからね、メモ代わりに皆さんに話しているわけですけども、決してメモ的な軽い意味で話しているわけじゃありませんが、そこは誤解なさられてくださいね。今もこうして目を閉じて自分の心の中を話しているわけですけども、私がもう一つ言いたいのはですね、自然環境は確かに破壊されている。破壊された。本当に一喜一憂って言いますかね、もう限界点を超えつつあるっていうようなことまで深刻な話も伝わってきています。つまりここでね、人間が猛省して環境破壊を止めたとしても、多少ね、環境破壊の、テンポは遅くなってももう戻ることができない、その限界点っていうのがあるんだそうですね。その限界点を今超えつつあるっていうようなことも、言われています。それはね、そういうふうに言われているだけでね、この話聞くとですね、聞かれるとですね、皆さんはね、だんだんね、憂鬱になってくると思いますけども、それはそれとして、まだ私は希望は捨ててませんけれどもね、それはそれとして、同じようにですね、同じように人間の心全体も汚染されてきているのではないのか。あるいはもっと言うと、人間の心全体も破壊されているんじゃないのかなというふうに思いますね。どうなんでしょうか。例えばね、絶対的な真実、絶対的な善、絶対的な美ということを私よく言うわけですけども、この真善美の追求ですらもですね、何かしら薄汚く、ドロドロして、そして何かしらね、自己利益の追求のための道具として使われているんじゃないのかなというふうに思うわけです。例えばね、冒頭で話しましたように、神の存在というものがある。エイリアンの存在、もう 100% 間違いないですよね。それは何度も私の動画で紹介してますけども、私の動画を見ていただければわかると思いますけども、つまりは、あの動画が証拠ということになるわけです。まさに神はそこにいるわけです。いらっしゃってくださっているわけです。そういう存在をその場でいながらね、つまりは私たちにその絶対的な善を教えてください。絶対的な善美を教えてください。真理を教えてください。というようにして、その尊い神のね、人間性の追求ってものにね、私たちが憧れを抱き、それに向かって邁進していくというよりは、つまりは、決してその S さんを責めているわけじゃないんですけども、神の存在すらもね、つまりは自分の道徳、理念、そしてその崇高な、その精神性の、いわゆる追求ではなくてですね、つまりは空中浮揚の自動車が欲しいと。それを手に入れたらトヨタ自動車に持って行って僕は売ってみるよ。売り込んでみるよっていう話をして、莫大な利益を得たいというわけですよね。それは莫大な利益が手に入れられると思いますけれども、要するにその部分で何かしらね、笑い話的でもあり、人間的でもあり、何でもない会話に聞こえるような部分にすらもですね、つまり
神の存在、上の人の存在というものがですね、汚されている、汚されている。もっとはっきり言えば、人間のね、本来の心ではなくてですね、人間はそこまで貪欲じゃなかったと思いますね。ここまで貪欲になったのはやっぱりお金でしょうね。マニー、マニー、マニー。マニー、マニー、マニーというこの思想ですよね。開けてもくれてもマニー、マニー、マニー。マニー、マニー、マニーというこの世界の中で地球環境は破壊され、そして今に見る、なんて言いますかね、いわゆる異常気象がですね、もう全世界でもう頻繁にいろんなところで極端な形で起こり始めているということですね。それはそれとしてね、というのは、今日のテーマじゃありませんので、と同時にですね、私たちの心そのものまでがですね、つまりそうしたその世相の流れ、いわゆる人間全体を包む、覆い尽くす、つまりはその貪欲さによってですね、心が破壊されているというふうに考えてもいいんじゃないのかなと思うわけですけども、しかしここで大きなね、壁にぶつかると言いますか、まだね、環境問題の方が優しいということです。目に見えるし、わかりやすいし、話し合いによってね、解決できる可能性もありますが、しかし、人間の心の破壊ということになってくると、目に見えない個人個人の問題だ、いくらでもね、ごまかし隠しが効くというような状況の中で、人間の心、あるいはその人間の心の破壊ということをね、考えた人はいないんじゃないかと思います。私だけという言い方もちょっと失礼ですけども、要するにこの地球環境の中でね、その環境破壊と同じように、つまり人間の心もそれと並行してですよね。あるいは、並行ですよね。同じように、それとお互いに持ちつ持たれつと言いますかね、お互いに相乗効果と言いますか、逆に行ったり来たりというような形で、一体と言いますかね、一貫っていうとなんかいい意味ですけど、とにかく一体となって、その人間の心そのものも破壊されているんじゃないのかなと思いますね。なかなかこの問題というのは気がつかないんですけどもね、私もまさかと思うんですけども、環境破壊はそういう意味では分かりやすいわけですけども、人間の心全体がですね、破壊されているという部分については分かりにくいがゆえにですね、見落とされてきている、あるいは見過ごされてきているというふうに私は考えています。そのようにね、見過ごされてしまっているというふうに、私は考えていますけども、どんなもんでしょうか。また新しいね、人間の心というものをですね、別の角度から見ていくという意味でね、こうしたものの見方もある意味で大切ではないのかなと思いますね。で、冒頭の話をして、この合間に作るビデオ代理ね、これで終わりますけども、要するにね、その空中浮揚装置を手に入れたら、トヨタ自動車に持っていくよというその発想がですね、今、あらゆる面に及んでますよね。例えば紙を見たら何とかしてね、自分の自己利益のために利用しようとかね、あるいはその紙を利用してね、金儲けしよう。それこそね、いわゆる宗教団体、の多くはそうですよね。なんとかその自分の、いわゆる民衆を救うというような大義名分はそれどうでもいいわけですよ。はっきり言えばね、結局は金儲け、その宗教団体のね、中枢部の人たちの金儲けの道具として信者をかき集めているという部分、皆さんは否定できるでしょうか？私はできないと思いますね。そしてその信仰の目的もですね、それはね、無病息災とかね、家内安全とか、それはいいですよ。しかし中にはですね、要するに、いわゆる願望、ね、出世、良縁、いろいろありますよね。そうしたものの願望、金が儲かる、金運、いろいろありますよね。そうしたもののために神を利用している。もっと言うと、せっかくね、その素晴らしい霊的、精神的な神の存在一方に置きながらも、その神の霊的な力をね、あなたのものにできますよって言ってね、妙な石を売りつけたり、腕輪を売りつけたりね、そうしたその護符、いわゆる呉服ですよね。を売りつけたりというようなことが商売として成り立っているというところにね、つまりは人間の心がですね、悪なき、貪欲さによってですね、汚されているのではないのかなというふうに私は考えています。もちろんそうじゃいけないわけですよね。そうじゃいけないから、もし皆さんの中でもですね、神、という上の人、あるいは ET でもいいんですけども、をテーマになさるときにはですね、こうした現世社会における、そうした貪欲さっていうものをですね、まず知って、そしてそういう貪欲さから自らを切り離していくということですね。でないと、結局は元の木は見ていますか。結局、神という崇高なね、その理念を、遠くにね、希望として持ちながらも、結局は、ドロドロの、いわゆる足
なんて言ったらいいんだろう、いわゆる、いわゆる芥川龍之介のね、雲の糸ですか、中に出てくる、神田田でしたかね、その男の話とどっかね、繋がっていくって言いますかね、せっかくブッダがね、その神田田、ちょっと名前忘れましたけどもね、を助けてあげようと思ってね、雲の糸を垂らすんですけども、上がってくるときに貪欲になってですね、一緒に上がってくる人たちに向かって、来るな、来るなと言って、結局それを見てね、寂しく思って、ブッダはですね、その雲の糸を切ってしまうわけですけどもね、ごめんなさいね、ちょっとね、もう、今、もうとにかく思い出せないもんですから、名前など間違ってるかもしれませんけども、それと同じような状況を今、自ら人間が作りつつあるのではないかな。それではですね、結局は絶対的な親善美の追求にはつながっていかないということではないでしょうか。ということで、その前提条件としてですね、上の人の話をする、神の話をする、ね、エイリアンの話をする、という方はですね、こうしたつまりは前提条件として現世社会のね、いわゆる俗欲的な、いわゆる通俗主義的なね、ものの考え方からも一度自分を切り離さないと、結局は、神の道には入れないということではないのかな、なんてね、考えています。偉そうな私は言えませんけども、がしかし、ね、どこの誰が、その S さんの思いを否定できるでしょうかというのをですね、このビデオダイアリーの結論としたいと思います。空中浮揚装置を手に入れたら、ね、はい、トヨタ自動車のトヨタさんのところへ持って行って売り込んでやるというそういう思いをですね、私たちは堂々と、いわゆる勇気を持って否定できるか、あるいは当たり前のようにしてそれを否定できるかと問われるとですね、どうもノーではないのかな。人間全体の答えとしてはノーではないのかなというふうに感じますが、それではいけないということです。では今日のビデオであり、2本目これで終わります。バイ。